関西電力の大飯原発3、4号機の運転差し止めなどを求めた裁判で、京都地裁は住民らの請求を退ける判決を言い渡しました。全国に住むおよそ3400人は、関西電力の大飯原発3、4号機で事故が起きると深刻な被害が生じるとして、関西電力と国に対し運転差し止めや損害賠償を求めました。こういう判決をですね、許していたんでは、私たち国民の安全は確保できない。関西電力は今日の判決を受け、ご理解を賜りながら原子力発電所の運転・保全に万全を期していくとコメントしています。